おはようございます。はい、おはようございます。あげてるね、ロンちゃん。今日は代わりに。どうですか。全然大丈夫です。もうありきりですか。27日に確か電話もらって。うん。いや、ゲボゲボは言うんやけど、やっぱり体を頭を上に向けてたら、そのまんま朝まで寝てくれるんで、やっぱその寝ながら寝返り打つじゃないですか。ほなまたちょっとゲボって言って、やっぱ食道なんでしょうね、きっとね。やっぱ上向けてたら大丈夫っぽい。もともと巨大食道があって、そこに多分唾液とかやっぱり溜まっちゃうんでしょうね。で、平行だと多分溜まってるにつれてどんどんこう逆流してきちゃうんでしょうね。で、それが多分こう喉に絡んで咳だったり、気持ち悪いような感じに見えたりとかあるんでしょうね。いやな。はい、暴れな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 。はい、はい。ありがとう。はい、ありがとう。はい、いただきます。はい、ありがとう。